それでは第129回目黒記念こちらの方の予想を始めたいと思います。まあこのレース結構 2,3 番人気が安定せずですね、8番人気あたりがよく馬券になるというあたりで結構荒れるレースとなってまいります。まあ、前走成績ではオープン戦に掲示板に乗るぐらいか、まあ、重賞大敗からの巻き返しですね。まあ、そういったところが目立ちます。まあ、前に行って上がりが優秀なタイプっていうのはまあ積極的に狙っていきたいというポイントになります。まあ、天皇賞春からの、まあ、大敗からの巻き返しがあるんですけども、まあ、そういう場合は、まあ、あんまり上がりタイム前走は良くないと、まあ、天皇賞春の上がりはまあ良くないので、まあ、ポイントで狙っていく必要はあるのかなという感じですかね。血統面では、前のロブロイ、マヤのトップガンとか、あと、母父の凱旋門賞系というような、まあ、タフなタイプというのがいいですね。まあ、洋芝適正に注意しながら狙っていくというところになります。まあ、客室面では近2年ではですね、指している馬というのがよく活躍しているんですけれども、まあその馬というのも前走は好意で競馬しているというあたりでですね、まああまり、まあメンバーで10番手よりも後ろになっているような、まあ後ろから行くようなタイプっていうのは安易に狙うのは禁物かなっていう感じですね。まあ、あと枠順面では、まあ、どちらかといえば4番枠以内、まあ、白か黒の帽子のとこですね。まあ、そういったところが、まあ、若干よくは見えるんですけれども、大外でも結構馬券になってくるあたり、まあ、有利不利はないかなというようなレベルですね。まあ、いろいろ思ったんですけど、まあ、本命は3番のファータモルガーナにしたいというところになります。まあ、重賞で2回連続2着と好走しているので、まあ、狙いやすいポイントにはなるかなとは思いますね。まあフェームゲーム自体も天皇賞春2着まで頑張っている馬と、まあ、ダイヤモンドステークスで2馬身差はまあちょっと差はあるんですけどもね、まあ前に行って、ここまでよく粘れたなという感じがあるので、まあ、このレース前に行った方がどちらかといえばやはりいいので、まあ、前に行くというところを狙っていきたいというところになりますね。このステイヤーズステークス上位だった馬も、まあ、冬場は結構年明けてからも活躍したんですけどもね、まあ、ちょっとあったかくなってからは失速気味というところで、まあ、その恩恵どこまであやかれるかなというところですかね。まあ好調に来ている馬をまあ狙っていこうというところですかね。まあ、決闘的にも、ディープインパクトは洋芝得意ですしね、まあ、母父のエリショもかなり得意にしている、まあ、凱旋門賞系ですね。まあ、なんで、決闘的な重みはあるかなというふうに思います。まあ、対抗に押すのは10番のニューダイナスティですね。まあ、こちらもディープサンクというところと、まあ、母父が、ダイナフォーマーと、まあ、ロベルトにつながっていく血統ですね。まあ、かなりタフな部類になってきます。まあ、前走の東京2400m、まあ、メトロポリタンステークス、こちらの方でも、まあ、上位に来たメンバーの中では、この馬だけ3番手から、まあ、よく粘っての2着というあたりで、まあ、この調子に乗っていきたいというところになります。まあ、他狙っていくのが2番のレコンダイトですね。まあこちらも、まあ、血統的にはやはりハーツクライも、まあ当然ヨシバ得意で、トニービーの血を持っているというところと、まあラストタイクーンですね。まあもっと深く言えばミルリーフにつながっていくところもあるというあたりで、まあ、血統的には結構重めだなっていうところが、まあいいなというところですね。まあタフな競馬ではかなり力出せるんじゃないでしょうか。まあ内枠からデムーロ騎手のまあ、手腕に期待というところになります。まああと狙っていくのが14番のステラウィンドウですかね。まあ狙うポイントはやはり前のロボロイサンクというところになります。まあヌレイエフの血の方もあると業種は適正ですね。まあそっちの方も期待できるかなと思うんですけども、まあちょっと、まあ、スタミナ面は不安はあるかなっていう感じもあるんですけどもね。まあバンブーアトラス、まあ、ブラッシンググルームと、まあ、スタミナのあるところの血は持っているので、まあ、そんなに気にする必要はないかなという具合ですね。まあ、前のロブロイ3区、東京得意ですので、まあ、そこに乗っかかる形ですね。
まあ出れば結構馬券になってくるのでね、まあ余裕があれば抑えていきたいというところになります。予想の方は以上となります。ご視聴ありがとうございました。